BTU アニメラボ、浦路山下です。小林弘樹です。片門海です。鶴内松井です。お願いします。お願いします。はい、今回はですね、まあ、クロスデルタの24話くらいの感想を語りたいと思います。はい、はい、ホワイトボードがスクリーンアウトしそうです。はい、じゃあこっち頑張って頑張って、どうしよう。小林さん持って、あー、ベースポジ。いいね。はい、今回24話の感想を語りたいと思います。はい、はい、はい。でですね、今回はですね、まあ、話がいろいろとまた動きました、うん、でももうちょっと動いてもよかったんじゃないのって、あと2話しかないしって思った回ですが、はい、今回はですね、絶命とついてたんで誰かが死ぬんだろうっていうのやってまして、まさか、そっちか、まさか中島さんだとは思いませんでしたね。マキマキ、あの3人誰もね、そう油断してた、ね、死ぬんだったらミナルさんかなと思ったんですけどね。あ、カイジみたいな話だった。そうそう、カイジ伝統渡りつつそう、確かに ね、 ね、はい、まあざっくり話を今しますと、前回とっ捕まってしまったあの役に立たない三角関係トリオがあのハインチュの御前裁判みたいなのを受けまして、うん、まあ、裁判も茶番だったんで死刑になりましたと。茶番だった、はい、クソ茶番だったらやってないもんね、やってない。ハインチュがちょっとお話ししたかったんですけど、そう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 面談だったからね。で、あれだ、マスターがまた例のごとくミラージュさんのことを、そう、マスターいつものあれですよね、ミラージュさんに対して、お前さ、もうちょっとね、自由に飛べば強いのにねっていう、うん、いつものミラユさんに対する当たり正当な評価をするというね、うん、これ何回も言われてるけど、ミラユさん誰もまだ心に響かないですね。いろんな人に言われてるよね、うん、でもそういう人いますよね、あの、うん、お前はこういう芸風で行った方がいいんだよってずっと言われてるのに、うん、でもな、わかんねんだよなって、でも俺はな、結局音かけるしかねえからなって、音源持ってくるし、作るしかねえからな俺のことかミラユさんです。だって飛べって言われても分かんないんだもん、心のまま飛べって言われても分かんないんだもんって、ミラージュさんがいまして、はい、まあ、小林かな、小林かな、そう、ミラージュ小林、うん、で、ハヤテ小林くんが、いいじゃないですか、俺が先に処刑されるぞっつって、まあ、あれですね、マクロセルタ2話で見せたあの飛び降りるんだけどなぜか風が吹いて生き残るよパターンを再現するのかと思ったら、うん、普通に遠隔操作で自分たちの機体を操縦してくるっていう、なんだよと、はい、まあまあまあ、まあ別にそれはそれでいいんですけど ね、まあ、ね、かっこよかったからな、うん、なんだかんだで、それであれですね、ハヤテくんがまあ危険を聞かせて時間稼いだりいろいろしたおかげで3人とも助かりまして、うん、よく撃たれなかった ね、 ね、うん、バンバン撃ってたらあんな当たんないってやっぱり感覚ポンコツだったね、あれは風ですよきっと弾が避けていってた、うん、風の力っすね、そういう風が吹いてた。あとあのハヤテくんが鉄骨の真ん中くらいからダッシュして、宮野さんとフレイヤちゃんがあの結構崖の真ん中あたりからダッシュしたのに同時に飛び降りるっていうなかなかのファインプラン見せましたね。ハヤテくん減速したのかな、でも2人がめちゃめちゃ足速かった、足速かった、風ですよやっぱ、風が、風ですね、そういう風が、さすがハヤテくんですね、あとあれですね、あのハヤテイメールマンさんの、ライトイメールマンさんの機体が、はい、あのプリン男によって修理されてまして、ね、それが新田隊長が乗っていくと、うん、あとはアルキューレの面々を貨物室に閉じ込めるというね、うん、貨物室か、まあ足パーツをあの撤去して後のところに閉じ込めて無理やり運ぶっていう、うん、鬼畜なことをね、密航者みたいな一番密航者ですね、投資するやつですね、よく。でもあれですよ、乗れんのかなと思ってたら本当にギュウギュウで走ったからですね、あれつくづくワルキューレメンバーって軍人さんだなって思いましたね、ちょっと。そうね、アイドルよりはその軍人頑張ってるわ、そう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 、はい、で、今何やかんやで戦闘始まりまして、歌ってたらなんとマキマキが撃たれる、まあ、本当は、フレイヤちゃんが撃たれそうになってるところをマキマキが助けてあげると、あのライフルの狙撃が、ライフルの直撃が当たっても大丈夫なはずのボディースーツを貫通するほど強い狙撃だったので、レーザーみたいなのですね、そうですね、ポイントで、マキマキが死にそうだけど、うん、アイドルだから歌わなきゃっていう根性を見せましたね、レイレイとね、そうですね、感想終わっちゃうよ、うん、始まっちゃうよ、ネトチルよ、ネトチルよ、ネトチルは怖いですよ、めちゃめちゃ怒られますから、まあ、ちょっとね、思ったんですけど、はい、アイドルだから歌わなきゃって言いますけど、アイドル歌って歌えたら歌わないよってちょっと思いますね、さすがに、でもあのアイドル軍人だから、軍人でありアイドル、いいね、熱いね、そこですよね、やっぱね、ワルキューレいいっすね、やっぱ、あのね、正直ね、うん、ワルキューレがね、良すぎて、うん、
この辺の人たち別にストーリーに関わなくてもいいやってちょっと思えちゃいましたね。ああ、いたね、うん、あの普通にね、三雲さんと要さんとその他面々、ワルキューレ面々と新田隊長だけで話面白いです。そうなんだ。あとメッサーね、うん、そうね、この辺ヒロインのね、もう何の三雲さんがね、最近急成長を遂げたりでも、本当そうなんですよね。まあ、未来で小林はね、未来で小林どっちを指してる今、ね、どっちに重きを置いてるからな。どっちに重きを置いてるか全然アドバイスが聞いてないんだよ。そうなんですよ。どっちがどっちだ、まあ、で、三雲さんが、うん、ついに、まあ、風の歌い手の力に目覚めさせられまして、うん、あのロイドが、うん、メガネ男がルムンダール・ロブ・マヤでしたっけ、うん、の呪文をひたすらひたすらしつこくしつこく、うん、唱え続けた結果、ね、三雲さんが歌い始めて、うん、なんか覚醒しまして、ね、ラピュタみたいになって、かわいそうだよ、ハインチュが。で、ハインチュも、あれ歌が聞こえるぞ、うん、あれあれそうそうそうってなりまして、どうなる、ハインチュもんべだからね、なんかハインチュもんべハインチュもんべだから、それ以上働かなくて済むかもしれない。や、でもハインチュの役目がなくなるんだよ。それハインチュ生きれるけど、そうそう、ハインチュもう用済み扱いだよ、まあ、あのメガネ男に。まあいいじゃないですか。ハインチュはあれだ、メガネが死んだ後にあの国王としてちゃんと民を率いてくれるっていうね、王様の仕事だったから、そのうまいこと言ったら白騎士さんもなんかサポートしてるかもしれない。それが一番いいけど、そうならないんでしょう、どうせ死ぬんだろ、白騎士さんは。死ぬんでしょ、どっちかが、白騎士は死ぬかな。フレイヤちゃんも死ぬんでしょ。そうね、今回フレイヤちゃんがラストでついにカビ発症ですよ、うん、ねえ、うん、老化現象ですね、うん、おそらくあの星の人たちの。でも若いっすよね。そうなんだよ、やっぱ歌の力であれハマってないからね。ズンもさ、使いすぎるとさ、あんま点滅しすぎたらダメですよ、うん、ね。そういうことはあれじゃないですか、ボウ君も結構あれじゃないですかね、気性荒いからね、あいつ早死にだよ、うん、ボウ君また光ってるってなってたんだから。そう考えるとあれですね、マスターは結構うんうんマスターはやっぱあれですね、患者の起伏が乏しいんでしょうね、きっと。そういう人がいいんだろうね。ねえ、そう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 、セリフモードの人ほどいいんだよね。人前で人からせんのが良くないことっていうのはもしかしたら早死にするからかもしれないですね。あんま怒ると早死するよみたいなことだもん。そうそうそう、だから良くないことなの。運が尽きたって言ってたもんね、死んだ時に、ね、うん、ですね、リンゴおじさんが言ってた、ね、で、まあ三雲さんは結局覚醒してしまって、うん、今後どうなるのかっていう回でございました。皆さんどうでした？ハインチュガーさんはかわいそうだなと思いました。ハインチュ結局なんか裁判見たいって言ったけど何もしなかったですよね。プレイヤーちゃんと喋っただけですね。略式も略式だったら、略式どころか面談だったもんね。面談だ、話してる時もあるよ。いやでもハインチュはきっとこっちの味方になってくれると思う、うん、分かってくれそうだな。プレイヤーちゃんが変なこと言わなかったらちょっとあの人たちがうかつなこと言うから、うかつなこと言いそうな雰囲気あったからな、ね、お前どうなんだって言われて、あの裁判で気になったのがね、宮城さんがひたすらなんか捕虜としての処遇を求めてましたけどね。いやそう、ちょっとね、私知ってますよ感出したよ ね、 そうね、みんなが分かんないだろうから言っとくけど、宮城さんあの今軍人じゃないっすからね、うん、ただの会社員だっす、まあ、テロリストと同じですよね。なんかね、南極条約的なこと守れっつってたもんね、ちょっと。この人歌うのテロリ要件検事を呼べとかずっとすげえ法的にこねてたからさ、うんうん、あの そこが未来さんの本当に悪いところ、悪いところ、だから本当はね、私はマニュアル通りにしか生きられないわけだからさ、本当こうしないとダメなのにって、うん、そこ責めても何にも生まれないよ、うん、あいつきっと手紙来ても何も守れない言っちゃいけないこと言っちゃうし、謝れないし、言っちゃうタイプですよ未来さん。よくないよヒロインの三雲さんを助けてあげてほしい。本当ですね、泣いてたからね。泣いてましたね。ヒロインらしく囚われてるんだから今、ね、変な縛り方されてかわいそうですよ、ね、まあでもとりあえず今回ロイドがもう本当に黒幕感出してきまして、うん、ロイドが三雲さんとあのなんか謎の兵器、うんうんうん、まあプロトカルチャーの遺跡みたいなこと言ったんで、まあ多分マクロスゼロの時のなんか鳥の人みたいなのがいいんですけど、その全てを破壊尽くす兵器みたいなのがあるんですよ、みたいなもんが発動して、ウィンダミアンどころかなんかウィンダミアンもなんか東方軍もケイオスも全部焼き尽くすんじゃないかと。マキマキは生きる？マキマキはね、何やかんやで脇腹なんで死ぬんじゃないですか。そうだよね、来週いきなり家から始まったりやめてよ
やめて、雨のシーンとかやめてよ、急に。そうっすね、マキマキが亡くなった報道から始まるかもしれないですね。やだエンディングが変わってたらマキマキ死んだと思ったけど、だって来週もだってタイトルあれだったもんね。そう、来週がなんだっけ、特殊タイトル全部星の歌い手みたいな。ああ、うん、カタカナじゃなかったですね、うん、仕事は来週誰か死ぬんじゃないですか。ああ、マキマキかな、ね、肉もざくはさね、そっち側にフューチャーされてるもんね。あんな人気してたのにな。ねえ、フレイヤちゃんかな。フレイヤちゃんも死ぬ可能性ありますけど、さあ誰が死ぬと思います？やっぱ本命はね、マキマキですね。まあ状態としてはね、まあ、ね打たれてるからね。でもハインチもな、死にそうなんだよ。ハインチと白騎士はもう常に死にそうだからね、クラブとしては。ハインチはいつ死んでもおかしくないですけど、ね、ただね、もうラストまで生き残るじゃないですか、ハインチは。みたいなのかな、やばいやで。大穴、大穴、なんかロイドさんが我を失って死ぬ、そういう意味で死ぬんじゃねえのか。でもロイドさんは、ひょっとするとあのポジション的に、あの風の歌いっていうを目覚まさせて真っ先に死ぬマクロスプラスパターンかもしれない。そう、よく、まあ、ゲームとかもよくある。そうそうそう、蘇れって言ったら真っ先に壊れたりする感じかな。だからあのその風の歌い手によってなんか目覚めた謎の物体をみんなで協力して倒すっていう。あの星の歌い手か、あ、そうです、星の歌い手ですね。風の歌い手はあれだ、あの歌手だ、ハインチュー君だ、ハインチュー君だって星の歌い手ですね、三雲さんは、ね、をそれを覚醒させた結果、なんか全部ウィンダミアやべえことになって、うん、ウィンダミア人とあのあれじゃないですか、ケイオスのみんなで倒しに行って、それが一番いいよ。結局手を組んで、うん、頑張って倒して。あと何話？あと2話。手組むのだけかな。時間ねえっす。戦いながら手組むのかな。劇場版かな。でもまだボーグくんな、怒ってっからな。ボーグくんな。ボーグちょろいだろう、ちょっとボーグはね、ちょろいっすよ、うん、ちょろだよ、ね、バンシーンですぐね、うん、だってみんなマスターとかも割と心開いてそうなんだ。実はみんなそう、マスターはね、戦争終わればいいやっていう派ですね、マスターで、あれだよね、きっと白騎士、キースさんは結構多分あれなんですよ、もうね、ハインチ助ければ何でもいいやそうだ ね。で、マスターは戦争終わればいいや、うん、ボーグはなんかその辺の空気に飲まれて、なんかレイレイにきっとハマってハマっちゃうよ。OK 言われたらハマっちゃうよね。今軍人だからか無視してるだけだからね。ただのキモオタになる可能性がある。ロイドさえいなくなればね。あっても統合軍がなんか怪しい動きしたじゃないですか。あれは多分今後への布石として放置される。で、チャックは妹とはなんか再会しない。しないんだ。お姉ちゃん。お姉ちゃんか、お姉ちゃんだ。お姉ちゃんとは。妹の中の一番上かな。そうかそうか。ハインチはでもあのあれじゃね、チャックさんは結局最終回のあのワンカットくらいで再会して終わる。抱き合ってる姿だけ見せて。そうそうそう。最後はあの多分帰れるから最後の最後にで終わるっていうパターン。そこまでだからここまでにこのから先にはチャック出てきません。ああ。チャック回なし。丸々チャック回ない。やっとちょっと出たぐらいだもんな。ミヤユさんは覚醒するのは本当にラストのラストになって、あとはもうスパロボ待ちですね。ミヤユさん覚醒するのかな。もうねえ、だいぶねえ、もう、みんながみんな動けないぐらいになんないと覚醒しないでしょ、こういう。もっと早く覚醒しといてくれればね。ねえ、中盤ぐらいで覚醒話あるかと思ったけど、もうちょっとタイミングあったのね。 あったなしないのかな、覚醒初の、ね、でもなんかミラージュさんって結構あれです、公式からもね、いじられキャラになってますんで、もうDVD 特典みたいなやつでミラージュさんがひたすら日記を書いて今日もダメだったみたいな見てらんないよ、そんな日記。丸い着台に向かって、あのここにタオルかけて、風呂上がりみたいな格好でこうやって書いてて、今日もダメだったみたいなことをひたすらつぶやいてる。本当に過去に遅れない早めに教えてあげてよ。でもこいつは学ぶかな、それから。学べないんだよな。ダメだよな、マニュアルだからな。早瀬くんはまあ一回覚醒をしてるんだよな。早瀬くんはね、早瀬くんはね、別に主人公感出してきたんで、まあ大丈夫じゃないですかね。やることやってんの。まああの恋愛要素はないけど。恋愛はな。フレイヤーが死ぬから、そこでなんか発展するじゃないですか。気づくのが遅かったみたいなことなんじゃないですか。そうですね。カビをね、カビのせいにして告白したのかな。まあ今回の MVP はね、カナメさんで。お、カナメさんなんだ。カナメさん。カナメさん。何でもできる、うん、あの苦労人だからアイドルもできるしマネージャーもできるし戦ってた。あとマルチドローンプレートの使い方がうまい。戦ってた、うん、
はい、同時に何人か倒してたね、さすがと思った。なんだったら最初の第一話バリア張ってたし、なんかいろいろ、カラメさん強い強い。あとあの敵の女プリン男ヒロシがヒロシじゃなくなってた。ああ、まあそれはしょうがないよ、しょうがないよ、声が変わった、しょうがない、あれ成長期だもん、しょうがない。いろいろあるから成長、しょうがないや。だからもう出てこないかも、プリン男ヒロシは。まあ帰っちゃったもんね。まあね、あんね、出てこないか、なんかいやらしいとこで。あいつでも結局なんでわかんないよね、なんか何がしたいのかわかんない。あ、ないしさしかないから。でもそうなんです、結局はお金目的だったって着地点にさせるしかないのかな。あんたがそんだけ微妙なビジュアルでさ、なんかメインにもならないよ。そう、だから絶対敵じゃんっていう感じ。悪でもなかった。クソモブでもない。ねね、新東宝軍とプリン男ヒロシが本当にわけわかんないから、このまま放置されると気持ち悪い。気持ち悪いね。はい。で、またこんな風にいろんな戦争を裏で操っていくような存在なのかな。まあまあ、まあ、今後のマクロシリーズへの布石なのかもしれないですね、そしたら。ね、っていうところでございます、はい。はい。とりあえず話自体は面白くなってきましたので、はい。はい、あと2話くらいを楽しみにしたいと思います。ということで、コメントとかチャンネル登録よかったらお願いします。